はい、こんにちは。こんにちは。本日は、はい、私林美樹と、はい、門口博光でお送りします。はい、お願いします。まずは京都記念なんですけど、はい、門口さんの本命馬からお願いします。はい、まあ、僕ね、なかなかいいメンバー揃いましたけどもね、まあ、友道中ね、友道中車ね、まあ、担当ということはあるんですけどもね、やっぱりドーデュース本命いきました。うん、うん、やっぱりなんといってもね、まあ、この強いと言われているこの世代のダービー馬ですからね、やっぱりここでこうね、そのダービー馬らしい走りを見せてもらいたいと。で、まあ、やっぱり一番ポイントになってくるのが仕上がり味だと思うんですよね。まずその去年がね、結局まあ秋フランス遠征して、結局まあ凱旋門賞では結果が出なかったんですけども、ただね、その友井先生に聞いてても、そのフランスの時のね、滞在してる1ヶ月間っていうのはなんかね、馬がね、もう日本にいてる時と心身ともにも全然違ってたらしいんですよ。うん、ですからその気持ちの方とかそっちの方じゃないかなということをおっしゃってて、でただそれが日本にね、やっぱり帰ってきた途端ね、はい、やっぱり急に一気にこうね、こう良くなって、うん、ただその分こう回復も早かったということでね、うん、当然ですから挑戦面の立ち上げもスムーズだったようで、でまあここに、ですからね、回復が早かったからジャパンカップもね、なんならもう使えるぐらいの感じだったらしいんですけども、もうそこは無理せずに、ここまで待ったということだったんで、なるほど。ですからこうしっかりね、こう調整されてのここですからね、はい、まあその今年の初戦ね、本当にこうダービー馬らしいというかね、もう本当にこう、この馬らしい走りを見せてもらいたいと、そういうこう気持ちも込めてのね、本命です。本命、はい。まあ、ちなみになんですけど、私もドーデュースを本命にさせていただいてるんですけど、やっぱり海外っていうのも気持ちの問題もあると思うんですけど、うん、まあ、もちろん馬場もあると思うんですけど、この馬は結構綺麗に走るじゃないですか。結構馬場もあったのかなっていうのもですし、まあでも切り替えて今のトレセン内で見ても体つきっていうのがすごい、なんかもう彫刻のような、こうメリハリのある体っていうのがすごく好印象だったので、まあ動きも伴っていいですし、まあ、ここはかなりいい走りができるんじゃないかなということで、初戦から期待したいと思うんですけども、で相手の方なんですけど、これね、相手もね迷ったんですけどね、まあエフフォーリアにしました。もうこれも実績的にもね、ただまあその、まあ、前回の有馬記念でもね、やっぱりこうなんですかね、まあ、僅差の中での内容一番良かったと思うんですよ。ただ本来のそのエフフォーリアの実績とか考えると、当然でもあれでも物足りなさはあるんですけどもね、ただやっぱりこう復調を感じさせる、内容だったと思うんですよね。こうイクイノックスに勝負どころで早めに来られる形でもね、こう5着に踏ん張って、でまあ、今回なんですけど、まあ、たまたまなのかもしれません、まあね、ここまで阪神で結果が出てないということで、まあ、今回ね、その追い切った後、早めにこう立党入りしての、そしてまあその当日にその阪神競馬場へっていう、そういう、なんですかね、そういう工夫もされての今回なんで、まあ、前回ちょっとこうね、良化ムードを見せての今回なんで、やっぱりこの実績馬にね、ここでまあ力のある走りを見せてもらいたいと。やっぱこの馬が走ってくれたら当然競馬も盛り上がってくると思うんで、そうですね、うん、まあそういうこう、そうですね、まあ実績的にも、まあ力的にもというかね、まあそういう形でこうこの馬を対抗にしました。まあ、エフフォーリア自体は3番手評価にはしたんですけど、はい、私は、はい、やっぱり前回有馬の時の走りっていうのを兆しもちろん見しましたし、はい、体ってのも半年ぶりでしたよね前回、うんうん、でそこを叩いてまた感覚は空いてるんですけど、うん、大きい馬の割にその使った効果っていうのは絶対あると思うんで、うん、まあ、今回も中間順調に来られると思うので、そうですね、まあ、3番手怖いなという意味で3番手です、はい、ちなみに私の太鼓馬マテンローレオですね、はいはいはい、まあ、やっぱり重賞で続けて差のない競馬してますし、うん、前回もね結構こう追いづらいところが一瞬あったんですよね、はい、そこでもこじ開けて伸びようとしてたっていうそのファイトした部分を評価したいなと思いますし、うんうん、はい、なんかねコメントを見ると一週前の動きっていうのはちょっとなんか物足りんかったみたいなコメントがあったんですけど、まあでもそこから状態は上げてこれると思ってるので、うん、はい、まあ雪とかあってね、そうなんですね、の調整とかもあったと思うんですけど、まあそこからどんだけ上がってきてくれるかな、能力的にはここでも劣らない人だと思ってるので、はい、注意したいなと思っておりますね、はい、こんなもんですかね。そうですね、他注目はありますか。まあ、あとはそれこそまあ3番手手のキラーアビリティがね、もう前回が久しぶりにそのホープフルステークス以来の復活 V で、うんうんうん、でこ の, そのレベルの高いと言われている世代のまあドーデュースキラーアビリティが2歳 G1 バーだったわけですからね、うん、 そ, ね、はい、その北調ムードで今回そのまたこう再びね
ドウデュースと同じ競馬でそのキラーアビリティがどういう走りを見せるかというところもちょっと見てみたい気がしますね。キラーアビリティ自身もなんかこう成長とともに折り合い面もね、うん、かなり心境は見られますし、うん、かなりそれで素足もキレが出てきたかな、前回ほんま切れましたからね、はい、まあ、今挙げた馬他にもまあ有力馬いるんですけども、はい、この辺りで締めさせていただきます、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。